人間と仙人はオーディンの猛攻をしのいだ。その後オーディンの恐るべき計画が阿部の生命の口から語られる。オーディンは破壊神の力を借りてイグドラシルを生成、その木に異界の力を集め最終兵器を作り出そうとしている。兵器が完成すればオーディン以外の全てが滅びるだろうと。オーディンの野望を止める方法は破壊神を倒しイグドラシルの生成を止めること。連合軍は総力を持って破壊神討伐に挑む。いよいよあの破壊神に迫るか。あの者を撃たねば人に未来はない。我らの武をもって何としても打ち果たさん。信長が命ずる破壊神を撃て。眼前の敵を突破する。俺も行こう。忠勝、いいな、先陣とした破壊神のも元へ向かうのだ。ただし鬼の刃を振りはすぐでないぞ。心配ご無用、我ら決して犬死にはいたしません。我が波動の前まで。あのお方のため滅せる。押し通る。邪魔を蘇生。なんか静かで寂しいぞ。心地がいい悲鳴を聞かせろ。貴様の力はこんなものではない。おもろきやられた。まずはうちも協力するで。ラピちゃんの頼みやもん。ダッキー、この私を足止めに使うと。まあいい、うまく奴らの目を欺くとしよう。手は抜くな。そうでなく、あの女も納得しない。ダッキの目が戦う。意味を見つかし、悪いの本気で行く。気類なく采配見させていただいた。おい、すぐに破壊神とやらと戦わせろ。ダメよ呂布さん、我慢して。永遠に強者と戦い続けたいんでしょ。本当に王に従っていていいのか。奴の元にいたところで好きなようには戦え。加減してやったのだ。言っておくが、これが私の実力ではないからな。それですぐにひれ伏させてやろう。行け、我らはこの道を守る。決して敵は通さぬ。すぐにひれ伏させてやろう。破壊神のもとへ。よくやった。折れる牙よ。いいな、ひるむでない。この支柱に数を見出せ。あら、てか、すべて破壊する。それだけ氷の刃を送る。わしが出よう。私が出よう。私を支えよ。まあや、奴の傷が癒えていく。ヨモリ、
余計なこと。身の程を知るがいい。鉄車を撃たねば破壊神は倒せない。このままではただ勝つと稲が危ない。身の程を知るがいい。我ことの難に望みて引かず。ここで稲が倒れては世界が折れる気配。これが破壊神の力。あれは生じた破壊者よ、我を終わらせてみせよ。すべてを滅ぼす。望み通り滅ぼしてやろう、貴様を。オロチ様？あの時オロチ様も復活していたの？これじゃあオロチ様と戦うことになるけど、それはそれで楽しそう。オロチが一人面白い。俺も戦うぞ。足が出よう。待って、呂布さん。どうせ乱入するならオロチ様たちの戦いが盛り上がってからにしましょう。ふん、ならば俺は家康でも片付けておこう。のってほんと大変。このうさ信長さんでもいたぶって晴らすっと。義は殿と信長殿を狙うか。やらせはせぬ。なぜ忘れていた。私など我らは過去に奴と戦っている。そうです、あの時も融合した世界で他の英傑たちと一緒にオロチに挑みました。その後奴から生まれた幼者も倒した。悪くない座標であった。日の元の勝利、それに戦界の者たち、そうだ、すでに我らは仲間とも出会っている。なりませぬぞ、玉殿、タッキ殿。我らは守備に徹すればよいのです。所詮無能の主を、私を支え、そろわない。こうなっては我らも援護に回るしかない。動かねば怪まれるか。目安殿を守らねば。私が撃つ。身の程を知るがいい。ここを通してはやるな。私ももっと武を磨かねば。いえ、稲の方こそ危なかったです。あなたの鍛錬のほどが伺えます。お見事でした。何故我の前に貴様を滅ぼし、すべてを終わらせるため。貴様が我を終わらせてみよう。終わりにしてやろう。うぬが武、見事ぞ。このままではまずい。己、これで勝ったと思うなよ。させてやろう。相手が悪すぎたか。堂々たる武、さすがにござる。私もその負けだ。させてやろう。
破壊神を滅ぼすことあたわず。イグドラシルはき
っと作られてしまう。そうなればどんどん世界の力が吸われてしまうんですよね。うむ、その前に今度こそ破壊神を滅ぼすか、もしくはオーディンを撃たねば世界は滅びる。しかしまさか魔王オロチも蘇っていたとは。実に圧倒的な力。あの姿を見て記憶が戻った。ひとまず戦わずに済むのはありがたいが、いずれはぶつかり合う時が来るやもしれぬ。我らとオロチの因縁はなかなか立てそうにないな。これでいい。天井を混沌で染め上げてやろう。